はい、始まりました。今回はティームさんの持ち込みの低予算デッキ、はい、紹介いただけるということで、はい、これはあくまで低予算デッキでございます。低予算デッキです。はい、はい、いろいろ事情があって、はい、高額カードをまだ揃える段階にない人に向けて配信しています。なるほどね、そうですよね。はい、低予算でも低予算のデッキは組めますからね。はい、一応5、6択だったら戦えるということですよね。はい、一応、今日の統率者発表させていただきますと、ローハンの王エオメル、指輪物語、はい、出身ということで、はい、5マナのボロスの統率者で、はい、22の2段攻撃です。はい、はい、でこいつはあなたがコントロールしていてこれでない人間1体につき、はい、1個の11カウンターが置かれた状態で戦場に出る、はい、人間がいっぱい出てると11カウンターいっぱい乗って出てくると。そうですね、はい、こいつが出た時、はい、プレイヤー1人とクリーチャーやプレイゾーカーやプレイヤーのうち1つを対象とする、はい、前者がこう統治者になる。なるほどね、はい、まず自分がおそらく統治者になるんですよね。基本的にはで2ターゲットをもう1個対象としてその後者に自身のパワーに等しい点数のダメージを与える、はい、なるほど。とりあえず統治者になると、統治者といったらカジュアル統治者、たしなみの、ね、ルールですからね。そうですね、はい、はい、まずこいつの統率者の能力のおさらいをします。おさらい、はい、おさらいから、はい、はい、まず5マナ22で、はい、大した能力ではないんですが、はい、一応ダブルストライク持ってます。なるほど、はいはい。で、出た時に並んでる人間の数分だけプラス1プラス1カウンターが乗った状態で場に出ますので、はい、当然デッキとしては人間に寄せると、はいはいはい、確かに人間に寄せますね。いう形になります、はい、なので5マナでこいつが出てくるタイミングでは基本的には複数体の人間が並んでいるので、こいつのスタッツは、はい、それなりのスタッツにはなります。なるほどね、他に3体人間がいれば、はい、こいつは55のダブルストライクとして出てきますので、はい、実は殴り値はかなり高いです。なので4体並んでれば66で一撃だと。二撃ですね。二撃ですね。二撃ですと、はい、二撃だと、はい、はい、で特徴的な能力としてはもちろん下の効果の方が特徴的なんですけれども、はい、一応統治者に誰かをできますが、はい、基本的には自分自身を統治者にしてくださいと。そうですね、はい、なのでドローがほぼ確定していますと。なるほど、はい、はい、でその上で2ターゲットにパワー分飛ばすと。なるほど。これもさっきと同じ要領で人間ある程度出てるはずなんで、はい、5点とか6点とか、はい、顔面もいけるし、はい、クリーチャーにもいけるという形になっていまして、はい、結構面白い。なるほどね、除去も兼ね備えてるということですね。本体火力も兼ね備えてる、なるほどなるほど、はい、本体火力を兼ね備えてるんですよこいつはそこがこれ重要なポイントなんで、本体いけるっていうのが重要なポイント。重要なポイントです、はいはい、最後コンバットいけなくても、なるほど、こいつの能力で倒せるとか、なるほどね、確かに結構発生しますので、はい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 、というところがポイントになります。はい、当然人間に寄せていきます。人間に寄せる、はい、はい、なので、人間のシナジー、はい、ましてやこれは人間の数を参照するんで、はい、横に人間を並べるカードっていうのが、デッキの主軸。ただ人間って確か最強の部族すぎて逆に収録されてないみたいなことありますよね。ありますあります。そうですよね。はい、はい、で人間をたくさん出せるカード、はい、どんなものがあるのか、はい、という紹介になっていくんですけれども、まず一つですね、はい、胴まといの固執というなんだこれインスタント呪文でございます。はい、3マナのインスタントで、はい、この呪文を唱えるためのコストは2つ目以降の対象1つにつき2マナ多くなるっていう訓練っていうモードついてまして、はい、対戦相手の望む数対象として、はい、白の11人間兵士クリーチャートークンを X 体生成します、はい、で X はそれらの対戦相手がコントロールしているクリーチャーの数に等しいという呪文です、はい、なのでこれは単純に、はい、例えば対戦相手1人、めっちゃ横並びするデッキの人いましたという時はその人を対象に取ってください。なんか10体ぐらい並んでたらこっちも3マナで10体出ます、という呪文です。例えば2マナさらに重く払うと、もう一人の人も対象にできて、さらに15体とか、そうですね、こう合わせた数をこう出せるってことですよね。そうです。はいはい。という呪文です。はいはいはい。全く対戦相手にクリーチャーが出てなかったら当然、はい、重く効果もないんですけれども、かなりこれは人間の横に並べるカードとしては一番ユーティリティ性が高いということになります。はい。はい。同じ要領でいきますが、はい、栄光の後継
というソーサリーの呪文があります。なるほど。これは白1不特定4の呪文なんですが、はい、一応あなたがコントロールしているクリーチャー1体につき、1体の白の11の人間クリーチャートークンを生成します。なので自分自身の盤面がある程度できていることが条件になりますが、当然ほぼ人間でデッキを組んでいくので、単純に数が2倍になる呪文だと。なるほどなるほどね。そうかそういうことか。思っていただければ結構です。なるほどなるほど。で、さらにこれフラッシュバックついてまして。なるほど。8、9、10。フラッシュバック10マナって書いてあるんですけど、打てるわけねえじゃねえかって思うと思うんですが、一応これによりこのフラッシュバックによってこの呪文を唱えるためのコストは X 少なくなります。で X は統率領域か戦場にいるあなたがオンナーである統率者のうち最大のマナ総量に等しいなので、あのシリーズの白バージョン初めて見た、これは当然エオメル統率者なら5マナ安くなります。なので5マナの10問という形になります。なるほどなるほど。5マナで打って5マナでフラッシュバックできるってことなんですね。なるほどなるほど。なので結構数は増やせるし同じ容量なんですが、高まる献身という白の5マナのソーサリーと、これは白の11の人間クリーチャートークンを5体戦場に出すという、何にも依存しない、単純に5体出てくるといいですね。盤面が全然形成されてなかったとしても、これを備えればエオムラはプラス55されて出てくるので、相性のいいカードという形になります。でこれもフラッシュバック持ってますと。持ってますね。これすごいな。これは9マナでフラッシュバックで、フラッシュバックで唱えた場合は10体ですごいな。雑なカードでございます。そんなことありえるのかな。すごいな。こんな感じでトークン出していきます。で、出たトークンを増やすカードとなるほどいうところになるんですが、コンドールの角笛という伝説のアーティファクトです。これは場に出た時に人間兵士クリーチャートークン1体出しまして、で、3マナタップで、白の11人間兵士クリーチャートークンを X 体生成しますと。X はあなたがコントロールしている人間の数に等しいという形なので、これもある程度人間の数が出ていれば単純にその人間を倍にできるというカードになります。こんなところで、トークンを倍にしていく順は紹介させていただきました。まず人間を倍に展開するのはこんな感じだと。そうですね。でそれ以外の人間、どんなクリーチャーを採用していくのかっていう話になっていくんですが、同じような要領でですね、横に並ぶクリーチャーと、横に並んだクリーチャーを強化するクリーチャーみたいなのを採用していくという形になります。まず1体目、ファンウィア守備隊。なるほど、これか。こいつは人間なんですね。なるほど。ちょっと裏面のことは一旦忘れていただきまして。忘れまして、土地のことも忘れまして。で、こいつはですね、攻撃するたびに11の人間クリーチャートークンを2体出す。2体タップ状態で攻撃している状態で出てきます。使ってて初めて知りましたね。トークンが人間だってこと。このトークン珍しく人間なんですよ。なるほど。そうなんですね。なのでアタックするたびに人間が増えるカード。なるほどなるほど。こいつ自身も人間ということで相性がいいカードになります。横に並んでいるクリーチャーを強化するカードです。ドーマトイの先兵。最近流行りの最近流行りのカードですね。これはあなたがコントロールしていてこれでない全ての人間はプラス10修正を受けて5法1を強いという形になっているので、これは人間のトークンが横に並ぶデッキですから、なるほどなるほど、単純に打点がもうほぼ倍化するというカードになります。それ以外のところです。この絵体のベレゴンというこれもユイア物語のカードなんですけど、こいつかなり強くてですね、4マナの33なんですが、こいつやこれでない人間1体があなたのコントロール下で戦場に出るたびにターン終了時まであなたがコントロールしている全てのクリーチャーは11修正を受けて警戒を持つと。なるほど、これでない人間でもいいと。当然だから人間5体出たら10プラス5プラス5修正。すごいな。そういうことか。そういうことです。なるほど。こいつはかなり強力です。それ以外はデッキに合った人間という形になるんですが、ケッシグの不満分子っていうカードです。こいつはですね、戦場に出た時プレイヤー1人を対象としてそのプレイヤーにあなたがコントロールしている人間の総数に等しい点数のダメージ。おお、いいじゃないですか。だからこいつは本体火力です。プレイヤー1人なんですよね。これはプレイヤー1人。1人なのか、残念。そうですね。だからエオメルの市民みたいなものだと思っていただいて。なるほどなるほど。で他ですね、
単純にこれは強いカードだと思ってるんですが、はい、恐れを知らぬ騎士用意っていうやつですね。また指輪物語、これも指輪物語のカード、はい、でこいつは4マナ3/4速攻、はい、で出た時に、はい、これよりパワーが大きいやつ1体をリングします。なるほど、はい、でターン終了時まであなたがコントロールしている全ての伝説のクリーチャーはその追放したクリーチャーのプロテクションの色を持つ。面白いですねなんか変な能力ですねだからこいつ出すことによって一体コントローラーの色のプロテクションみんないるんですよ、伝説のクリーチャーは、だから一体どかした上で突撃していけると。なるほどね。あ、確かにだからそういう人にいけるってことか。そうです。その人の色のプロテクションを得るから。そうです。ああ、なるほど。それ面白いカードすりますねリザーズそう面白いカードすりますねリザーズっていうこれ人間紹介としては最後になると思うんですが、はい、ミナステリスの英雄という、はい、6マナのクリーチャーです。これも指輪物語のカード、46なんですが、はい、出た時に統治者になりました。これ嫌だったなこのカードで各対戦相手はですね、はい、戦闘の開始時にこのコントローラーが統治者だった場合は、はい、その人にアタック行くには、はい、自分の手札の枚数分のマナコスト払ってくださいとやばいっすよいうカードです、はい。これカジュアルタグでこの間使ったところ、はい、誰も殴れなくなる、誰も殴れなくなるでマナかかりすぎると言ってこいつ強いやんって思ったんですけど、統治者を奪えないじゃんっていうというカードが投入されます。はい、はい、人間並べましたと。はい、並べました。はい、その後どうするんだっていう話になっていくんですけれども、人間並べてまずもちろんね、はい、人間並べな状態で王様出したら、はい、すごいサイズになるじゃないですか。なりますね。はい、なのでまあ一つは王様で殴ってくださいと。なるほどね。はい、いうことになります。はい、で王様が出てきた時に、はい、火力も飛びます。はい、なので、はい、それで厄介なクリーチャー焼き払うか。はい、ライフ詰めれそうなプレイヤーの顔面狙ってくださいという形になります。はい、でこいつですね、はい、場に出た時の能力なのでチップ、はい、こいつをコピーしちゃおうと。なるほどいうことが、はい、コピーしてもコピーしたらですね、はい、それはねコピーしても伝説のクリーチャーなんで、はい、消えますよね。なくなるじゃん意味ないじゃんって思うかもしれないんですけれども、はい、チップは残ります。なるほど、はい、はい、なのでコピーするっていう行為はつまり火力です。なるほどね。チップのダメージがコピーでは誘発すると。そうですね、はい、で一応ちゃんとこいつ出るに際しだから、はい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 、一応そのチップの解決時に、はい、最後に戦場に行った時の値を参照するんで、はい、ちゃんと眼力が飛びます。はい、ということでコピーしてください。はい、でそこで出てくるカードなんですが、はい、俺たちの俺たちのそれ知ってるな。俺たちのこれバルダーズゲートの見たことあるなそれ。アルダー・レイブンガード大公爵というカードでございます。はいはいはい、6マナ激重モード55です。はいはいはい、でこいつはあなたの戦闘の開始時に、はい、あなたがコントロールしているこれでないクリーチャー1体を対象として、はい、ターン終了時までそいつは速攻で無人を得ます。これやってみてこの高等者俺たちのバック次これかなこの無人っすよ無人っすよ無人っすよ無人速攻っすよ無人速攻っすよ速攻付与するっていうところもね結構いいんですよ。あ、なるほどね。はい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 、はい、なのでこいつでエオメルを指定して、はい、パンチするとですね、はい、なんかエオメルのコピーが2体一瞬出てきます。はい、なので、その時点の横に並んでる人間の数の火力が2回飛ぶと、おーやばいやばいという形になっております。はいはいはい、はい、同じ要領でコピーしていくカードなんですが、まあ、当然我々の刃なんかもあるんですけれども、コピーの定番ですねこいつらもね。はいはいはい、まずラバブリンクの英雄オーシオン。なるほどね。はいはいはい、これ2マナでコピーできますよね。なんかめっちゃコピーできますよねこいつ9マナのコピーの方もあるんですけど9マナでコピーするとだから読める5体出てくるんではいはいはい、はい、火力で死ぬんじゃないかっていうね。なるほどね。はいはいはい、でまた弱視ですね。弱視ですね。はい、この辺はちょっと1回だけコピーできます、ね。はい、はい、でコピーして本体回復にするという使い方と、はい、もう1個はですね、はい、明滅させるという手段ですね。一緒だとコピーすると明滅させるの一緒だと。一緒です一緒です明滅したらもう本体火力ですなるほどなるほど、はい、でどんな明滅させるカードがあるのかっていうんですが、まず魅力的な王子ですね。なるほどね。はいはい、こいつ人間なんで。人間なんだこいつあ、なるほど。人間でもあり明滅カードでもある。なるほどなるほど。ということで相性抜群ですはい、エオンエロをブリンクしてください。はい、ブリンク系では定番でですが儚い存在。儚い存在。はいはい。これ2回使えるという形になりますので、エオンエロのパワーかける2
火力だと。なるほど、確かに思っていただいて、はい、それ以外ではテレポーテーションサークル。なるほど、はい、そのカード。はい、これはあなたの終了ステップの開始時に、はい、アーティファクトやクリーチャーのうちあなたがコントロールしている最大1体を対象として命名するというエンチャントですね。はい、なのでこれは毎ターン本体火力だと、やばいですね。いうことになります。はい、これは奥義的なカードになってくるんですが、奥義、はい、ライアザルのカルワーザというこれ、知らないんだよな。これ俺たちのバルダーズゲートのカードなんですけど本当だ、おかしくないですか、知らないの。モグリですかみたいな。何ですかこの人は知らないですか。これ4マナのインスタントで、はい、あなたがコントロールしていてトークンでない、はい、全てのクリーチャーを追放し、その後1個の D20 を振りまして、トークンでないクリーチャーとりあえず命名して、はいはい、1個 D20 振る、はい、で1から9だったら終了ステップの開始時に戻ってきます。だから普通に戻ってくると。普通に戻ってくると、ただ全体なんで、はい、10から20だとはい、すぐ戻ってきて、すぐ戻ってくる、はい、再び追放。その後また追放されるんです。はい、2回ブリンクするってこと？そうです10から20だと2回ブリンクできる。そうなんですよ。そんなカードある。2回ブリンクするんですよ。面白いな。つまり2回エオメル火力です。なるほど、面白いな。はい、当然エオメルの他にもですね、はい、これフェクシブの不満分子と呼ばれると、やばいですよね。はい。すごいダメージ出るんで、さっきのね、はい、バンジー出た分みたいなやつ。でもこれだとアタックいけないから。だからこれの使い道としては、だから全体除去打たれました、はい、みたいなのを基本的にはかわすカードですね。かわすこともできるというね。かわした上でチップをもう一回使うと。儚い存在でかわしてもいいわけですからね。そうですね。そうですよね。でも儚い存在はほら直ちに戻ってきちゃうから、ピン除去は避けれるけど、そうですね。ピン除去は避けれます。全体除去は避けれない。これは一応ターン終了時まで一旦消えてるんで、確かに全除去はかわせると。はいはいはい。なんだけどこのデッキの場合は火力でもあると。なるほど、いいっすね。よくできてるな。になります。はい。はい。デッキの紹介としては大体そんな感じなんですけれども、はい、一応王様で殴っていくという都合で何枚か面白いカード紹介させていただきたいんですが、なるほど。はい。はい。まず一つはですね、先祖伝来の宝刀。わあ、これいいって言ってましたもんね。昔。はい。そう。これはですね、3マナの装備品で、装備しているクリーチャー3/1の修正を受けます。はい、で、装備しているクリーチャーが死亡するとですね、それと共通のクリーチャータイプを持つクリーチャーカードが公開されるまで、ライブラリーめくってって、その公開されたカードを手札に加えて、手札に加えて残りをライブラリーの下に戻すというカードです。当然これは人間に寄せられているんで、人間が手札に加わると。そうですね。そういう形で継戦能力が高くなるカードという形になります。はい。で、あと何枚か紹介してるんですが、ゴンドールの王冠という、これも同じデッキに入ってる指輪物語のカードなんですが、これ結構ねカジュアルタグだと強いと思ってて、3マナの装備品なんですけど、装備しているクリーチャーは、あなたがコントロールしているクリーチャー1体につきプラ1プラ1修正を受けると。で、伝説のクリーチャー1体があなたのコントロール下で戦場に出た時に、統治者がいなかったら、あなたが統治者になる。なるほど。いうことになってまして、でこれ装備4なんだけど、統治者だったら装備コストが3下がって、なるほど。1の装備でできるようになるというカードです。なるほど。統治者だったら1で装備できると。そうですね。で横に並んでるクリーチャー分の修正。強いですね。っていう形になるので、1点突破するには結構優秀なカードということになります。で突破していくということなんで、赤フレア赤白ですか。最近俺が手に入れた。ついに手に入れました。ついに手に入れましたこれを。赤白最強のカード。はい。類壁からの挑発ですね。これはカジュアルデッキだったらですね、爆裂強いですね。ボードより強い。ボード5マナですよ。だってボードより強いですよこれ。普通に打てるんですわこれ。普通に打てて、でこれは何度も紹介させていただいてるんでこのチャンネルでは。一応能力説明しますか。一応5マナのソータリーですと。で対戦相手がコントロールしているすべてのクリーチャーを思想します。で次のあなたのターンまでそれらのクリーチャーはブロックできませんと。やばいですね。やばいですね。まず打ちますと、全部パンチできると。ブロックできないから、ブロックできないから、次の人は全部パンチしなきゃいけない、その次の人は全部パンチしなきゃいけない、その次の人は全部パンチしなきゃいけない、また全部パンチいけると。やばいですね。これね
ね、そして大体ねこのデッキだとエオメルがワンパンサイズになってることって結構あるんで、もうブロックできないですよって言われた瞬間、誰か死ぬんですよでその上で、2人勝ち込んでって、お互いにね多分ね、で次のターン迎えるわけで、多分もう1人死ぬんですよみたいな。やばいっすね。で残った人と1対1を消耗すると。なるほど。いうカードになっています。はい。そんなところですね。そんなところですね。はい。まあ今回はエオメル紹介していただきました。これは安いデッキになってますんで、安デッキだったら作りやすく、結構もう今紹介したカードで高かったカードなかったですよね。ないね。500円レベルが最高ぐらいの勢いなんでカジュアルに遊べますんで、皆さんもやってくださいということで、今回の動画は以上になります。おしまい。